皆さん、こんにちは。淡井圭介です。本日2024年、10月の16日、16時15分です。石油に関してですね、もうこれ完全に僕の推測なんですけども、まあ、ほぼ合ってる可能性は非常に高いと思います。っていうのは、海外から輸入されてることになってますけども、多分それ、公海の部分で、公海っていうのは公の海と書いて公海なんですけども、まあ、基本的に、日本の法律で日本の領海って、三里か何か、まあ、昔の単位の里という、まあ、中国の方の、単位の、表記で法律で、まあ、三だったと思うんですけども、一里が何キロメートルだったか、3キロメートルだったような気もするし、ちょっともうその辺、はっきりよく覚えてないんですけども、まあ、なぜ、あんまりそんなに、自分たちの海域って、日本列島があって、まあ、もちろん沖縄とか、その周辺にある諸島とかも、その周りのところの海域も自国内の領土にはなってくるんですけども、他の部分で公海の部分がものすごく広いんですよ、世界中どこも。で、その、多分輸入してるっていう量に関して、公海で掘ってる部分の石油、ガス、まあいろんな他のものももしかしたら採掘してるうちに出てくるかもしれません。掘ってるところの映像見ました。他の地熱発電とかで。掘っていたら金属層とかが出てきて、で、まあその掘ってるところの内容の部分からその、どちらにしても取り除かなきゃならないですから、一応それはそれで金属が出てくるっていうことにはなってるんですよ。まあ、ただし金属は、錆びるものが大半であって、自転車、錆び錆びになってる自転車とか自動車とか見てもらったらわかると思うんですけども、フェンスとかもそうですけども、金網も。ペンキが剥がれてきて、中身見えた頃にはもう錆び錆びになってるじゃないですか。だからまあ、金属は消滅していくんですけども、まあ、原発だろうが何だろうが発電所もタービンで、金属同士を摩擦して、静電気を発生させて、電気を、発生させてますのでものすごい回転速度で摩擦でですのでどちらにしても金属は、消滅していきますいろんなところでで、だからまあ金属も大事だっていうことにはなってくるんですけどもその海底資源に関してまあ、昔と比べて、例えば何十年も前と比べたら、世界中のガソリンの消費量は倍以上になってます。で、まあ、日本でガスで例えると、1970年の頃と今と比べると、ガスの消費量を3倍ぐらいになってます。天然ガスの。で、まあ、もともと、その阪神・淡路大震災が、これ日本の放送だからバイアスがかかってそういうふうな放送をしてるんだと思うんですけども、ここ近代的な都市のところで大きな地震が発生したのは世界で初みたいなことを言ってたんですよ、当時阪神・淡路大震災の頃。日本人がおバカさんだから。もうよく考えたら僕は小学生の頃に、アメリカの方で大きな地震があって、それがドラマ化されて、主人公はおじいさんのガスっていう名前なんですよ。だからそれガスの採掘で地面の中が空洞化していって、一斉崩落で大きな地震が発生したのか何なのかわかりませんけども、やっぱり道路とかも割れています、完全に。アスファルトの道路が。で、それが小学生ぐらいの頃ですから、1980年代ぐらいですね。で、NHK の、日曜日の夜の8時から9時まで、その人の声で今、日本語で、もう、生きてはいらっしゃらないと思うんですけども、ありがとうっていう声が聞こえてきてるんですが、まあ、それ、日本語に、訳してる人がいらっしゃるでしょうから、よく考えたら、日本人の方のその声の方かもしれません。ちょっと僕もよくそこら辺よくわからないです。で、話戻しますけども、だから皇族の人たちとかも、例えば、今の天皇陛下の、おかしい、普段名前が言えてるのに、今ちょっと頭の中取られてるんですけど、軽くです。成人様が、皇太子殿下の頃、地下のトンネル工事だとか、
電車の普及云々とかで他国に行っていたりだとか、工事、ヘルメットかぶって現場入ってとか、そういうことをしてるんですよ、本当に。で、まあ、多分、文田さんもそうだと思います。で、だからまあ、エネルギーの残存問題に関しては、もともと、第一次世界大戦、第二次世界大戦の頃も資源の奪い合いで発生してるっていう形じゃないですか。で、もともと第二次世界大戦が始まる、もっと何年も前から、イギリスの方から日本は海軍力を縮小してくれって言われてるんですよ。多分それはエネルギーの残存問題で、石油とか、まあガスを大量に消費してしまいますから、もうあまりも、作らないでほしいみたいな形で言われてたんですけども、日本からしたらその頃はヨーロッパのいろんな国がいろんな国に進出していって、領土を広げていってるから、日本としてはその当時は、もうフィリピン、インドネシアのあたりまで来てると。もう次日本の番だと。そういうふうなところまで来ていたから、ああいうふうに日本も領土拡大の、まあその前から中央部とかやり合ったりしてるんですけども、で、もうその件に関してはもう僕の方はもうちゃんと中国の皆さんの方にも、昔領土侵犯してごめんなさいと、すいませんでしたということをしっかりと言っていますので、安倍政権の時にも安倍さんの方に、アメリカの方の真珠湾の方に、まあ慰問に行っていただいていますと。まあそれはアメリカの皆さんも一部の人たちはご存知だと思います。だからまあ基本的に国境を侵犯してしまった方が悪いという話にはなるんですけども、その石油の部分に関しては、OPEC に加盟する国が、以前20カ国か28カ国ぐらいだったわけじゃないですか。じゃそんな国で、もうこれだけ近代化、すべての国が行われて、自動車がこれだけ出回ってですよ、世界中に。まあ本当の人口は世界中の人口20億人ぐらいしかいません。僕も4000円も払って、大体それぐらい払って世界国勢税っていうものを定期的に買ってたんですよ。そしたら世界中の人口増えっぱなしだったんですよ。だけども今まで自分のしてきた仕事とか前輪の地図昔調べたこととか思い出してもう一回ちょっと前輪の地図で、どこどこの神戸市の何区の人口どれぐらいだろうって、なぜかっていうとその神戸市の一つ北に、兵庫県の神戸市の一つ北に、三田市っていう市があるんですけども、人口10万人超えてるような表記で行政が発表してるんですよ。そんなわけないでしょ、と。家もともと1万件ぐらいしかないのにと。で、しかも空き家がその中にあるんですよ、いっぱい。で、まあ、まず神戸市から調べたんですよ。垂水区の方。で、まあ、それ買うとしての土地なんですけども、やっぱり表記してる人口の3分の1か4分の1です。どこの都道府県も、区も、市も、県も、都道府県も、全部です。で、一番怪しいのは、大阪府と神奈川県と東京都の人口です。表記してる人口の5分の1の可能性、これ12分にあります。っていうのは、ホームページは IKS 県履歴の51番を見てもらったらわかると思うんですけども、高校野球の出場校を大体見てもらったらわかると思うんですけども、第二次世界大戦の前から日米野球って行われてたんですよ。で、一番、まあ、日本で盛んな、一般的に広まってるスポーツが野球で、大体の高校に野球部があると。で、もちろん野球部がない高校もありますと。で、それプラス東京の方は通信制の高校とかがあって、東京都の高校の一番、東京都がやっぱり高校の数一番多いんですけども、あれだけ高いビルとかもあって。ですけども、410何校か20何校か、それぐらいなんですよ。で、その中に通信制の高校とか混ざってるんですよ。要するに、他の都道府県の人たちがインターネットとかを通して、学校授業を受けましたと。では、それで一応まあ高卒になると。まあそういうような形の学校が東京都とかにありますと。で、こうなってくると、まず、大体のところで甲子園出場校がどれぐらいあって、それプラス、あといくつか高校があるなっていうような形で物事見たらいいんですよ。で、まあ、確かに東京に、東京とか大阪とか神奈川県とか、まあ、特に関東の方ですね、人口集中してますけども、もともと1億2000万人という数字に関しては人口は、第二次世界大戦が始まる前の日本列島プラス朝鮮半島、北朝鮮と韓国ですよ。それプラス満州国。満州国なんか首都北京の近くのところまでありますから、そこそこ人口密集地帯あると思います。それプラス、台湾と、で、多分そこまでで人口1億人ぐらいなんですよ。で、それプラスフィリピンとインドネシアの一部。それで1億2000万人だったんですよ。
で、そこから第二次世界大戦が始まってるんですよ。で、大量の死者が出てるんですよ。で、だからね、もう高校の数聞いたらびっくりすると思いますけども、今から言うのは県という単位ですよ。県という単位で四国という場所がありますけども、地方で、四国で一番高校野球の出場校が多いところが愛媛県で48校ぐらいなんです。高知県はもっと少ないです。徳島県もです。香川県もです。徳島県なんかは特に少なかったと思います。香川県も少なかったと思うんですけども、鳥取とか、島根とかあの辺りの高校とか、まあ一番少ないところで20校ぐらいですね。県という単位ですよ。市じゃないですよ。そんなもんなんですよ。で、東京は、まあ、一応人口密集地帯とはいえ、先ほど最初の方に言いました通り、高校の数が410何校か20何校。だからまあ、高校野球に関しても、西東京と東東京で出場校全然違うんですけども、どちらかが、200校ぐらいあったんですよ。で、どちらかが130数校ぐらいですかね。130ぐらいですかね。まあ、大体、それぐらいです。それも高近年の、その、メジャーリーグへ行った、その日本人選手の活躍だとか、ワールドベースボールクラシックとかがあって、で、まあ野球部が復活したりだとか、人口は減ってるんですよ。減ってるんですけども、まあそういうふうな形になってる。まあ例えば大谷翔平選手、彼が、グローブを小学校に、2万個ほど寄付したんでしたっけ？6万個でしたっけ？一つの学校に、3個で6万個用意したと思うんですよ。だけど確か余りが出たんですよ。ニュースでもそれは、言ってるんですけども、インターネット上の表記で小学校の、数は、まあ、2万校ぐらいっていうことになっていて、まあ、中学校は1万校ぐらいなんですよ。まあ、1年生から6年生まであって、そのうちの、まあ3歳の年齢の層のところが、要するに、どう言ったらいいんですかね。まあ、6年生から卒業しての中学1年生、2年生、3年生という、その3つの年齢の層の、人たちが集まってくるから、だから中学校の数は自然と半分になるんですよ。で、その代わりクラスの数が増えると。まあ、そういうふうな形になっています。まあ、歩ける距離に合わせて、中学校の数をある程度の距離に、作ってると。まあ、そういうような形にはなってるんですよね。だから、高校に関して、土地の面積で言いますとね、だいぶ無理があるのが、例えば東京都や大阪府や神奈川県の面積は、兵庫県の面積の5分の1ぐらいしかないんですよ。で、その高校の数のデータに関しても、後から、数をカウントが終わってから、後から表記になるので、数年前のデータが出てきてるんですね。で、少子化が始まってるのは49年ぐらい前からで、それは、実際の人口で見るんじゃなくて、生まれてきてる人の数が、例えば、平成1年に関し、平成元年に関して、男性が、何人生まれてきてる、女性が何人生まれてきてると、まあ、単位が、まあ、20何万人だとか、もしくは10何万人だとか、男性が、片や女性が、20何万人だとか、10何万人だとか、まあ、この辺のところも、もう、これも結局、神がかり的な力がだいぶ効いてるなって思うんですよ。大体どこの都市も男性と女性の生まれてきてる数が大体同じぐらいなんですよ。で、まあ、もう一度石油の話に戻しますけども、その、オーペック加盟国のその数十、まあ、20何カ国とか、それぐらいの程度の数でね、その石油採掘して、もう石油の消費量が昔と比べて、もう倍以上になってると。もう昔ではかなり昔ですよ。だけども、それを賄えるかって絶対無理だと思うんですよ。どう考えても。で、先ほどは、冒頭で言いました通り、アメリカのね、その主人公がおじいさんでガスっていう名前で、アメリカの地震の、地震が最終的に発生するそのドラマ、日々そのガスっていう主人公のおじいさんの日々をこう
描かれていて、ある日突然大地震が発生するって、まあその辺 の頃に関しては多分実際にあった地震の映像を、使用しながら多分そのドラマって作ってると思うんですね。で、だから昔から地震、大きな地震はたくさんあると。まあすごく昔で言うと100年ぐらい前に関東大震災があったわけじゃないですか。ホームページは IKS 家の歴の97番見てもらったら分かる通り、昔から地震は大量に発生していますと。で、昔からまあ資源の採掘と、あと河川の底から水が抜けていっていて、地面の底で空洞化をしていて、大きな地震が発生してるんですけども、石油の輸入の部分に関しては、まあ、テレビ見てもらったら分かる通り、フェイクニュースをずっと放送していると。交通事故に関しても、何年も前に発生したもの、もしくは何十年も前に発生したものを、放送したりだとか、これが本当の話です。で、戦争に関しても戦争が起きてないのに、戦争のフェイクニュースを流しているだとか、例えば、イスラエルの、ネタニヤフ首相という方がいらっしゃいますけども、今も70何歳か、どうなんですか、もう80歳くらいになられましたでしょうか。アッバス議長の方ですかね。アッバス議長の方は、もう80歳超えていて、まだ生きてらっしゃるんですかね。ちょっと僕もその辺のところよくわからないですけども、顔見てもらったらわかる通り、いや、もうだいぶ前の映像ずっと使ってますよ。しかも、以前の、こう、近年の、例えば、報道ステーションだとか、ニュースウォッチ9だとか、ワールドビジネスサテライトとか、いろんな報道番組でそうなんですけども、ジョー・バイデンさんって、実年齢80歳超えてるんですよ。で、そこそこ、綺麗な顔で出てきてる時とかありましたけども、副大統領の時の映像多分出してると思うんですよ。かもしくはもう少し前の頃かもしれません。だからそういうふうなことをテレビ局は平気で行っていて、もう ほとんどはもうフェイクニュースなんですよ。っていうことは、その、サウジアラビアやアラブ諸国連邦の方から、まあ、あの辺の話もだいぶもういろんな話が混ざっていてややこしいんですよ。アラブ首長国連邦に関しては各、まあ、部族の長の人たちがいて、まあ、その人たちが王様なのか何なのかちょっと分からないんですけども、いや一番のこの辺の辺りの、大きなところの王様はサウジアラビアで、そこがみたいな話だとか、まあ、そういう話も聞いたことがありますから、昔はその石油の輸入、サウジアラビア、いやアラブ首長国首長国連邦も全部一体化した量で輸入してるみたいな表記だったんですけども、多分それも嘘だと思うんですよ。賄えるわけがないですから。じゃあサウジアラビアがそんなにたくさん日本が石油を買って、じゃあ他の国もサウジアラビアとか他の国からそんなにたくさん石油買ってるんですかとか、ベネズエラとかからって。無理に決まってるじゃないですか。掘削のリグの形見てもらったら分かると思うんですけども、振り子運動でできるだけエネルギー使わないように、電力とか振り子運動で組み上げてるんですよ、大きな金属機械が。で、それも最近、サンデーステーションがなくなってしまったんですけども、そこに出ていた高田っていう人だったと思うんですけども、高田さんっていう人だったと思うんですけど、名前間違ってたらもう申し訳ないですけど、その人は、その昔掘削してるリグ、秋田県が何本だったかとか、それを見に行ったことがあるらしいんですよ。で、16本だったらしいんですよ。もうこれはテレビの放送を見ていたら、いつの映像を混ぜ込んできてるかもうみんなわからないから、現場見に行かなきゃわかんないっていう話になるんですよ。で、その人は見に行ったことがあるっていうことを言っていて、まあ、誠実そうな人だから、まあ本当なんだろうなっていうところで、昔16本あった掘削リグは今は4本ですって言っていて、で最近、それを昔も見たことあるなということの記憶は、あとその記事を見てから思い出したんですけど、新潟県で、石油とガスの採掘をしている採掘量が日本一だっていう、その記事もだいぶ前も日本一だったから、もう今はどうか分からないんですよ。
能登半島の地震のことを考えると、多分石川県 の, あの海域の底のところで海底基地で、まあ、油田採掘してたんだろうなと。だからその地面の底は空洞化していって、長年の石油の採掘ですよ。で、あの世界中でのトータル の, その空洞化の量は、大体これは分かります。大体約200億トン分ぐらいで、考えてもらったらいいです。石油プラス天然ガスプラス石炭プラスウラン鉱プラスあと他の金属類です。都市鉱山だの何だの都合のいいこと言っておいて、ほったらかしですよ。自動車の回収とかその辺で不法投棄されると、日本国内、今の国内で3000万人いるかどうかも怪しいのに、不法投棄その辺でされてる車は1万台以上あるんですよ。いろんなところ河川の撮影しに行っただけで、河川の横とかにいっぱい転がってるんですよ。あっちこっちで。もうこれは本当の話なんですよ。だから、だから他国でね、他国が、金属を、買うぐらいだったら、その自動車を回収して、あんまり言いたくないんですけども、まあ、スポーツじゃないのにスポーツカーと言い張ってる、やたらとスピード、出る車、ああいうふうなものに関しても、基本的に車体軽くしてるんですよ、普通車の中で。ですけども、乾燥重量、大体1トンくらいあります。まあ、座席とか取り外して、金属じゃない部分を取り外していったときに、ちょっとだけ軽くはなるでしょうけども、まあまあ、もうその辺のコンビでも大体1トンぐらい。で、普通車とかの、セダン系とかの、大きな、高級車に関しては、これかなり車体重量重いです。今で言うとこのレクサスとかですね。で、だからまあ、不法投棄されてる中で高級車は、まあまあ、なかなか見かけはしませんけども、まあ、軽自動車にしても何にしても、ある程度の、まあ、何百キロっていう金属が集まるわけですから、そういったものをしっかりと回収して、で、その座席とかね、いちいち、再加工するのが大変なんだったら、材質として販売とかしたらいいでしょうし、だから材質作らなくていいんですよ。だから作るのにエネルギーがいるから、電気とか消費したりして、で、ガス火力発電所とかを一部使用してたわけじゃないですか。昔で言うと、石炭の火力発電所をたくさん使用してたわけじゃないですか。で、だから世界中のあの輸入量って多分航海で掘ってた数量なんだろうなっていうのが、昔もその話になっていて、で、まあ、ここ最近それを思い出した。まあ一回、今までこの、十何年間の間に精神病院9回入院させられてるんですけども、その都度に忘れてしまうんですよ。記録とかつけてなかったら。で、東日本大震災が発生したときに、確か僕が言ってたのが、地震が発生して、まあ、1年以内の頃だったと思うんですけども、1年か2年ぐらいの頃、もう賠償金に関して、石油メーカーとかが払ってあげたらどうなんですかと。で、石油の消費量を抑えたいんだから石油の価格上がったらいいじゃないですか。上がるっていうのは国際的なオイルプライスとかああいう価格を見るんじゃなくて、店頭の小売価格なんですよ。変でしょ？円安ってなってるのに、店頭小売価格見たら、レギュラー160何円とかじゃないですか、このあたりで言うと。いや、野田藩と言った話全然違ってましたよ。実際撮影しに行ったら。1リットルあたり高いところで198円ぐらいでした。196円かな ?8 円かな、もうそれぐらいなんですよ。え、なんでっていうことになってくるじゃないですか。話全然変わってくるでしょ。で、まあ、ここ最近他にもいろんな、記事を、まあ、たまにこう、当たりが出るというか、まあ、見かけるんですけども、鳥取県沖での
石油類の採掘だとは思うんですけども、あのメタンハイドロイドの話もそれ多分0度以下の氷点下にならないと凍らないですから、だからサハリンの話とごちゃごちゃになってると思うんですよ。だから昔日本の領土だっただのなんだのっていう話があるわけじゃないですか、北方四島だとか。だからその辺のところでものすごく寒い地域のその海底油田の下の方だから、あのメタンハイドレートとして、まあ氷というか、あの固体化していて、見つかったみたいな話で、けどその話ってメタンハイドレートの話って小学校の頃理科の時間に確か聞いたことあるはずなんですよ、理科の先生に。まあ、だんだんあのこの手の話を聞いて、この手の内容を毎日考えていたら、あ、そうや、自分も淡井さんの言ってた通りこれ教えてもらってるわって、本当の人口の話もこれ教えてもらってるわって思い出します。思い出す人は、だから人口の話も本当は教えてもらってるはずなんですよ。だから他国を疑う前にまず自分の国を疑えっていう話になってくるんですよ。で、まあ、一応言っておきますけども、もう世界中どこの国もそうなんですけども、行政が悪いで合ってるんですよ。なぜなら第一次世界大戦も第二次世界大戦も誰が戦争を仕掛けるような命令を発動させることができるかって言ったら行政の人間なんですよ。民間人からは戦争をしろなんて言う人いません。自分たちが戦争を生かされますからね。最前線に行かない人間が戦争を始めるでしょ。で、まあ、今はもう戦争の話はもう世界中で落ち着いていて、国連に加盟していて、まあ、第二次世界大戦当時の頃で国連加盟国は、40数カ国ぐらいだったんですよ。だから1940年半ばぐらいですね。だからその後、世界中で国連加盟国が増えていって、で、やっとエネルギー残存量問題に、着手し始めたと。それが、1997年8年のフルーツフラパークだったんです。世界中の政府上層部の人たちや、その後世界の上層部になる人たち、要するに大統領とかですよ。そういうふうな、目指される人たち、そういう人たちとかで集まって物事が進んでいたのに、まあ、いつの間にかその世界中でのガソリン車の生産停止、もう僕は20歳ぐらいの頃から言ってたんですよ。もう2020年には世界中でガソリン車生産停止したらいいんじゃないですかと。それが東京オリンピックで常に入れ替わっていたと。だ、東京オリンピックを開こうと思ったらお金を集めなきゃならないから、東京オリンピックに関する基金の条例が出来上がったのは2006年なんですよ。で、これ何順番で東京都の知事が選ばれていたかって言ったら、半分は責任問題が絶対入ってるんですよ。小池さんが選ばれてるわけじゃないですか。初代ワールドビジネスデライトの、キャスターをしましたと。アナウンサーをしましたと。で、キャスターっていうのは、まあ、出演者を決めるっていうような立ち位置の、人なんですけども、経済、経済っていうことを唱えていて、それが大失敗だったっていう、そのエネルギーの残存量問題を全然無視して、本当の人口の発表、少子化がずっと続いてるは一応言ってますけども、一般的なニュースで。でも具体的な数字をみんな知らない。本当の今の、国境の日本人の数は、もうどう考えても3000万人以下ですだとか、そういったこと平気で言わない。これが本当の話なの。っていうのは、併合時代とかを行っていたから、朝鮮半島とか台湾とか、その満州国とかですよ。何してるかって言ったら、日本の政府上層部の本当に無茶苦茶上の方の人たちですよ。死んだことにして、例えばね、自衛隊の本当に上の方の人が死んだことになっていて、中国の方の人民解放軍の上の方をしたりしてるんですよ。っていうのは、その、他国の言語を、例えば、まあ、日本国内の事情を分かってる、状況を分かってる人と、その人が、その、向こうの方の上層部に入って、で、説明したらいいと。まあ、こういうふうな話でそうなってるらしいです。だから、そういう人たちがかなり、いっぱいいらっしゃってですね。まあ、ドゥテルテさんも、
フィリピンの大統領も今は辞めてますけども、そのフィリピンの大統領になる前に州は株式会社北神戸店で勤務していた、2005年から2006年か2006年から2007年どちらかあの年に、来てるんですよ北神戸店で、三田市のね一枚物の全部あの表札の入っている三田市全体の地図もう広げたらめちゃくちゃ大きいですよ。この4畳半の部屋がいっぱいになるぐらいの大きさの地図なんですけど、一軒一軒表札が入ってるから数間違いないですよ。何軒家があるのか、高層ビルはあるにせよ、そこはあの前輪の地図の後ろの方を見てもらったらどれぐらいの家に表札が入ってるかの表札ぐらいは出てくるんですよ。ただし表札はあっても人が住んでないっていうケースはものすごくたくさんあります。でも昔は、その、前輪の地図とかでね、表札の数数えて、かける2で、そこの人口が割り出せるんじゃないかって言われてたんですよ。それが実は、これかける1なんじゃないかと。その、世界中他の国へ行ってるだけじゃなくて、大阪と、例えば兵庫県だとか、両方行ったり来たりしてる人たち。で、そこで、人口の統計がおかしくなっていたりだとか、まあ、本当のところは会社所有とかの、その、宿泊施設、そういったところに、まあ、人がこっちで泊まっていたり、あっちで泊まっていたりっていうような、まあ、ここは僕はちゃんと住民票を移して、もう何十年も住んでるところなんですけど、阪神・淡路大震災の後、仮設住宅に引っ越しして、で、神戸市北区の有野中町三丁目に住んでるんですけども、だからもう、世帯の数、イコールみたいな形で、で、まあ、その辺のところに関しては、昔言ってたのが、2人で4人の老人を支えるでしたっけ？それが1人で、2人の老人を支えなければならないみたいな、ことを言ってるんですけども、あの考え方もなんかちょっと変なのは変なんですよ。っていうのは、厚生年金とか年金っていうのは保険なんですよ。保険をかけていて、その掛け金がいくらだから、だから、一月いくら、支給されますっていう形になるんですけども、ただもう第二次世界大戦とかありましたから、もともと日本って借金付けなんですよ。で、もう本土が200回以上空爆されてるわけじゃないですか。絨毯爆撃とか。で、原爆を2発投下されてるわけであって、だからもうその当時は、区役所とか市役所とかが、完全に破壊されたりして、多分戸籍とかもう自分で一回書きに来ての状態だったと思うんですね。だと思いますよ。今でこそノートパソコンって全然珍しくないですけども、僕は子供の頃ってノートパソコンって珍しかったんですよ。でテレビも今は薄型でしたけども、今は薄型ですけども、昔はブラウン管だったんですよ。だから奥行きがもうこれぐらいある、まあ30センチぐらい奥行きがあるブラウン管のテレビで、パソコンのモニターとかもそうだったんですよ。だから一般家庭にはまず普通のパソコンは普及はしなかったと。置いとく場所の問題とか家の中のスペースの問題があるわけじゃないですか。だからだからエネルギーの消費を節約しなかったら、その当時僕は20歳ぐらいの頃もその結論に至った時にもう言ってたんですよ。もう本当は車乗ってるだけでもう半分人殺ししてるようなものだからって。なぜなら地震の発生のもと、地面の中の空洞化、もう一番すごかった例が、すごいっていう言い方をしたら、変かもしれませんので訂正して、一番ひどかったのが東日本大震災の津波。だから阪神・淡路大震災とかがあったから、陸地の近くで掘ってたら、陸地が、地震が発生した時、一斉崩落が発生した時に、大きな震度が来るからもっと沖の方で掘った方がええんちゃうかと、そういうふうな考え方で沖の方で掘ってたんじゃないですか。
これは公式に僕は二十歳ぐらいの頃から公にはされてますけども、東京都に関して、関東一円に関して、地下でガスの採掘しています。で、もともと地下の資源をたくさん採掘してるから地下鉄が通ってるんですよ。地面の中穴だらけになってますから。これも本当のことですよ。その当時の、その昔の VTR とかで、工事現場の人とかがそれをちゃんと言ってる映像とか何回かテレビで流れてるんですよ。基本的に地下鉄が通ってるところって幕府があったところが多いわけじゃないですか。要するにその当時その当時その時代で首都だったわけじゃないですか。だからいろいろ順序で言うと、家を作るのに、木を切るのに斧が必要だったり、ノコギリが必要だったりしますと。で、カンナも必要でしょうし、他の昔のこう釘を打つと、釘も必要だったんでしょうけども、打つ時のハンマーも、木だったのか、昔は木製のものをそこそこ見ましたけども、もう今は一切見かけないです。金属製のハンマーですが。それなりに、金属を手に入れなかったら、研いでたら分かると思うんですけども、包丁とか。包丁研いだら分かると思うんですけども、だんだん包丁が小さくなっていくわけじゃないですか。削れていって。そこも金属は消滅していくっていう話になるんですけども、だから一般消費者の人たちがまず、だから一般人全員がまずそれを覚えなきゃならないんですよ。金属にしても、ガソリンにしても、石炭にしても、ウラン鉱にしても、すべて大事であると。で、裸足の弦に関しては、あれは原爆が投下された後、確かに黒い雨が降ったとかいろいろありますよ。そう、だって、もうもうと黒い煙が、立ち上ってたんですから。そうそうです。ですけども、放射能というようなものが、人体を通過して白血病になってるんじゃなくて、食糧事情で白血病になってるんです。これが正しい答えです。結核とかもそうです。食糧事情です。栄養事情です。あとは睡眠不足とかです。で、それは第五福竜丸の、アメリカの方たちの、原爆の実験で、第五福竜丸という、漁船の人たちが、被爆したっていうのは、ちゃんと漢字見たら分かるんですよ。被爆って。こうもる爆発の爆じゃないですか。やけどなんです。爆風による。だ一部アニメとかで、その当時の人たちも、そんな強烈な爆弾とか見たことなかったから、放射線の意味がまず分からなかった。放射線っていうものは、原爆の爆弾の仕組みっていうものは、大きな爆弾の周りにこう小さな爆弾をこう円を囲むような形でこう設置してるんですね。でそれを一斉に爆発させた時に内部にまず爆発がいって、その反発力で大きな威力を生み出してるんですね。で、その計算上の、威力を導き出すのがこれが放射線なんですよ。一つ一つの周りの小さな爆弾を爆発させた時の中心に向かっての威力を計算した線の威力、その爆風の、進む方向性の威力、それは放射線って言われるものであって、その次放射能というようなものの言葉が出てきましたけども、そこも謎ですね。だから架空の話とかいっぱい混ざってるんですよ。例えばハリウッドの映画見ていたら恐竜が本当にいたって思ってしまうんでしょ？いないですよ。マンモス止まりです。だから映画の世界と現実の世界が皆さんごちゃごちゃになっちゃうんですよ。テレビ見てると。巨大なマインドコントロール装置ですから。本当のこと言おうとしないですから。で、だから、皇室の人たちとかは、スポーツ、国体とかの観戦とか行ってる地域を見て、例えば、近日の佐賀県のところ、
いろんな人たちが、皇室の人たちが見に行ってるっていうことは、まあ、佐賀県ってどちらかというと人口少ないわけじゃないですか。だから、海底油田を掘ってるのかな、どうかなとか、まあ、そういうふうなことですね。少し前は、数年前は鹿児島県でしたし、まあ、それはそれで話が整合性が合ってくるんですよ。インドネシアに関しても、近代文明を迎えて自分たちで海底油田をこう掘削していて採掘していて、まあそれで大津波が発生している可能性が非常に高いです。昔のインドネシアのその地震が津波で の死者の数が一番多くて22万人超えてるんですよ。だからそこでまあ掘り方を云々だとか、どういうふうな形にするべきだとか、まあそういうふうなことが話し合われたとか、話し合われてなかったとか、まあそういうふうな話になってくるんですけども、まあ根本のところ、もう本当は電車バス等でほとんどのところ行きますから、車の生産止めたらいいんですよ。で、皆さんに呼びかけて、こういうことですからっていうことで。じゃあ地震発生させたいんですかって、そこまで楽して車乗りたいんですかって、みんな電車バス等で移動できるのに。買い物ぐらい歩いて行ったらいいのにっていう話になってくるじゃないですか。それをまあ27年前もその辺の答えにたどり着いていたんですけども、僕と同じようなことを言う人はいっぱいいました。政府上層部の人でも普通に考えたら分かると、裁判所見たら分かると、自分の国で掘れぐらい言われると。だからオリンピックに関しても、この間のパリオリンピック、日本のフェイクニュースでロシアとウクライナが戦争してることになってましたけども、僕からの提案でプーチン大統領に受け入れていただいて、もしくはもう今別の副大統領の方とかが対応してるかもしれませんけども、プーチンさんもだいぶご年配ですから、パリオリンピックにはロシアはもう参加しないとっていうのは、プーチン大統領に僕から送ったメッセージは、いやもうロシアは極寒の地ですけども、今さ急に近代文明から昔の文明に戻ることできませんから、これガスとか石油採掘底つきたらほとんどの人まず間違いなく死にますよと、多分全員死にますよと、ほぼほぼそれ考えたらもうオリンピックなんかする場合じゃないんじゃないですかと、もう日本えらいことになってますと、東京オリンピック開いてしまったがゆえに、まあその方向性に進んでしまったがゆえに、あっちこっちもう人口ずっと減りっぱなしなのに、スポーツ選手の数ずっと増やして世界中飛び回ってエネルギーをものすごく消費してると、キリがないと。でウクライナとロシアが戦争したことになってましたけども、まあ、ロシアの方はオリンピックに参加しないっていう方向だったじゃないですか。でウクライナの方なんですけども、ボクシングのヘビー級か、スーパーヘビー級かどちらかの、4団体統一戦の王者がウクライナの人っていうのは今年の5月ぐらいの試合でそうなったみたいです。まあその話もどこからどこまで、本当なのかもうちょっともうよくわからないんですけども、っていうのはそのもともとそのたくさんベルトを持っていたイギリスの人だったんですよ。でまあロシアじゃないウクライナの人の方がまあ比較的まだ小柄な方で、というよりもそのイギリスの方の方が明らかに背がものすごく大きかったんですよ。2メートル超えだったと思います。で体もしっかり鍛えていて、無駄な贅肉も見当たらない状態です。本当に体鍛えている時、ただ4団体統一の試合を行った時にあんまり体鍛えてきてないんですよ。腹筋もあんまり見受けられないですし。で、まあまあまあ、そういうふうな試合で、まあ、勝ったことになってましたけども、まあ、
まあ、まあ何がどうなのかね、もうその辺のところもだいぶ話ややこしそうなんで、もう何とも言えないんですけども、だからまあ、スポーツと政治が昔から深く関わってるっていうのはこれは本当のことであって、テレビいつも逆のこと言うでしょ、スポーツ側と政治経済側と気象関係、まあ天気のことですね、まあアナウンサーに分けて何々側みたいなことを身勝手に言うでしょ、もう全部嘘ですよ、そこからして。神の手ゴール、サッカーの世界でありましたよね、アルゼンチンの人たちの。マラドーナさん。ゴール前明らかに手で使って、もうバスケットボールのこうアタックみたいな形で点数入れてたでしょ。で、それ、明らかにさすがにあそこまではっきりしていたら、いくら距離離れていても審判の人さすがに分かるわけじゃないですか。それなぜスルーしたのかって言ったら、イギリスがフォークランド紛争っていうのを起こしてたんですよ。明らかにアルゼンチンの近くの島だったのに、イギリスが乗り込んでいって、占領していたと。で、まあその辺の話から、まあ対戦チームがイギリスだったら、まあその辺のところ分かりやすいんですけども、まあ他の国がかばったのか何だったのか、対戦していたヨーロッパのチームでしたっけね、どこのチームか忘れましたけども、ワールドカップの。なんそういう神の手ゴール。うん、神の手っていう、それ完全にハンドで、本当は、ね、レッドカードですから、話余計めちゃくちゃになるだけですから、素直に、イギリスがどう考えても距離的に、そのところ我々の領土でありませんでしたっていうことを言ったらいいと思うんですよ。で、もう今のところはもう今決まってる国境内だけでもう物事を進めていったらいいと思うんですよ。各国の言語は違いますから。ということです。映画の影響なのか、テレビの放送の影響なのか、何なのかわからないですけども、いまだに軍が解体されてないっていうことが変でしょ。国連作って一体何年経過してるのって。